ボシマックス正義です。ボシマックスよろしくお願いします。大久保監督、いや、ありがとうございます。あの、本日は僕らボシマックスの大学の恩師大久保監督になんとボシマックス三鷹に出ていただけるということで、ちょっと今日は、まあ、僕らの当時の印象だとかそういったことをちょっと聞かせていただきたいなと思っております。遅いよね、来るの。はい、すいません。卒業以来本当だね、お会いしてなかったということで、はい、それが急にこんな、まず芸人になったということも報告してないね。してないですよね。してない。人づてには聞いてで、先日テレビで、初めて1時間以上待って、20秒ぐらいでいなくなったって、ね、あの細かすぎて、そう、細かすぎてあれで見ていただいて、ね、いやでも嬉しかったな。いや本当ですか。はい、嬉しかった、嬉しかった。いや、ちょっと慶応をまだこすりまくって、はい、やらせてもらっていて、僕も監督のおかげで立派なお笑い芸人に何もしてないからね笑わせるようなことはして、よく怒るようなことはしてたかもしれない相方は怒ったことある。そう、あのマウンドで、ね、マウンドで、はい、あの明治戦で、そう、あ、よく覚えてるね、はい、18対0で負けた。そう、そう、それネタにしたらいいんじゃない。あ、でも結構いろんなライブで言わせていただいて、あ、マジで、はい、でしかもそこでスパイクで足を踏みながらとかさ、ちょっとこう誇張して言ったらいいんじゃない足を踏まれながら言いましたとか。なんか、あ、もう、いや、そんなこと言うと、大久保監督の印象めちゃくちゃ悪くなっちゃうんですけど、大丈夫大丈夫、大丈夫。え、でも当時やっぱ覚えてますか、戦後最多失点の試合は。そう、覚えてるよ。監督がマウンドに行って、はい、まあ、激励するか、はい、叱咤するか、はい、戦術的な指導するか、まあ、この後の間を取るかみたいな、はい、まあ、この要素で行くことだと思うんだけど、はいはい、で藤原の場合は、まあ、間を取るのと、はい、ちょっとこう逃げてる感じがしたから、あのシッターの方でしっかりやれよみたいな感じで行ったのね、はい、激励じゃなくて、激励じゃなくてシッターの方で行ったんですね。そうで、要はそれでこう相手に向かっていくみたいな気持ちを出してもらおうかなと思ったら、俺に向かってきたちょっとイラついてる、なんかちょっと反抗的な感じだった。そう、そう、やる気あんのかみたいな、はい、もちろんとか言ってあの漫才中でもそんな気合い入れたことないです。そうなんだでもあの気持ちがあれば、はい、多分バッターも抑える可能性はあるし、はい、まあ、漫才もどんな場面に立っても、はい、うん、成功するんじゃないかなと思うな。ちょっと足りてないかもしれないですね。足りてない、もちろんのちょっとよかったら今度あの舞台中にあのシッターに来てくれ。ああ、面白いかもしれない舞台袖から面白いかもしれないお前気合い足りてねえだろみたいなお二人というかさ、はい、まあ、君たちがね、はい、そう、ちゃんと就職もし、そうです、して、はい、ね、どちらかというとエリートと言われている中で、はい、お笑いの中で、そうです、これはめちゃくちゃ嬉しい、ね。あ、本当ですか。嬉しいというか、いろんな業種でね、はいはい、頑張る姿を見れるっていう。いや、おっしゃっていただいてましたね、大学の時から、うん、なんかいろんな経験をしてとか、うん、なんでね、僕らフロリダキャンプとかも、はい、大久保監督で行かせていただきたい、覚えてないですか。いやいや、藤原も行ってたよ、ね、行ってました。めちゃくちゃ野球好きになって帰ってきました。ああ、そう、本当によかった。技術向上したのか分かんないですけど、うん、でもあの経験がやっぱそのすごい野球人生の中でもすごい大きな経験だったというか、まあ、一応なんか高校野球もやってましたけど、うん、大学野球で一番の思い出はやっぱリーグ戦投げれた、まあ、1年生で、ね、投げた時とやっぱあのフロリダキャンプがすごい思い出 で大久保監督そのやっぱりグローバルに、うん、まああの視点を広げてっていうことを常々おっしゃっていたんですので、うん、なんか本当にあのフロリダキャンプでうわ世界広いなって感じたんで、まあ、それは同級生の、ね、縁もあったし、でたまたまアメリカ遠征っていう、ね、こちらの希望と合致したところがあって、本当は全員連れてってあげたのに、ね、40人ぐらい絞った中で、はい、そのうちの1人に入って1人でやらせていただいて、いや選んでいただいて本当に1年生から早慶戦で、ね、投げるっていうなかなか大変で、怪我がなかったらもしかしたら、大谷翔平か渡辺誠也かみたいなレベルには。そうですね、確かに小原大輝かって、小原大輝か、はい、矢崎ではなく小原大輝かって感じだったんですね。可能性はあったかもしれないね、はい、まあ、
ね、言うのはただだから、言うはただなんで、はい、過去のことなんで言うのはただなんです、はい、大学3年生から僕監督だったんですよ、うんうんうん、で初めてお話しした時に、うん、いやなんか知ってるよと、うん、リーグ戦投げてたのも知ってるし、うん、怪我してるのも知ってる、うん、お前どうすんだ進路みたいなをおっしゃっていただいて、うんはい、でその時に今でもちょっと後悔してるんですけど、うん、いや僕もう野球は大学で終わって、うんうん、もう社会人とかはやらないです、はい、っていうのをで大久保監督が社会人とかやらないのかって聞いてくれたのに、うん、そこでいやもう野球は大学までって決まってるんで、うん、なんかこう強気に言っちゃったんですけど、うんうんうん、今思うと野球もちょっとやりたかったなっていうのも、いや可能性はあったんじゃない、うん、本当にまあ保証次第だけれども、はい、そこに真剣に行く思いを持ってたら、はい、もしかしたらやっぱり左利きはね、そうですね、貴重なんですよ、いや本当に、はいはい、今思うともっとやれたなと思って、うんまあ、みんなそう、はい、みんなそうなんですだからお笑いはそういうふうにならないように、ね、毎日やってほしいな、はい、必死に日々やっていこうと思います、はい、17年に卒業して、うん6年ぶりに、うんまあ、お会いできて、本当ちょっとご挨拶遅れたんですけど、いやいや、嬉しいですよ。やっぱその野球やってないんで、うん、そのエネオスのグラウンドとか、慶応のグラウンドに、はい、やっぱ挨拶行くって気が引けてたんですけど、そんなことないですよ。来るもの拒まずでしょ。そうですね。いや、本当に懐が、あの、書いて、その、もう、何でも寛容に受け入れていただける、うん、こうやって YouTube を撮らせていただいたりとか、させていただいてるんで、はい、ちょっとこれから、ちょっとよかったら、あの、ちょっとまた定期的にエネオスさんとかと。いやいいじゃないですか。何かこう都市対抗もそうですけど、はい、いろいろ応援させていただいて、何か押しマックス盛り上げてください。もしお力になることがあったら何でもやらせていただきますので、いやこれで不安増やしていきますので、ぜひもう大久保監督のおかげで、はい、多分僕らの YouTube 史上再生正解数が一番回ると思うんでなわけねえだろ。いやいやいや慶応の方ばっかりに今登録者が、そうなんだ、はい、そうなんだ、このチャンネル今この動画すごい回ると思うんで、はい、まあね、今年1年は慶応のね、年になったからね、ちょっと来年はエネオスとボシマックスの年っていうので頑張りたいと思いますので、うわ非常に嬉しい、ありがとうございます、今日相方がおらずすみません僕だけになりましたけどよかったよかった、はい、またとにかく元気な姿見れてよかった、はい、ありがとうございます、はい、ちょっとこれからも何とぞ一生の恩師だと思いますので、いえいえ、何とぞよろしくお願いします、はい、よろしくお願いします、今日はありがとうございました、大久保監督でした、よろしくお願いします、よろしくお願いします。